港よ。ナルトは成長しておるぞ。わしが思ってた以上にな。わしにもお前にも負けないくらいの諦めないど根性を持っておる。先生を師匠を超え親父のように思っていました。この子も先生を身内のように慕ってくれるでしょう。